ハンドメイド作家を始めるよってなったら、まだ資金もそんなないべ。だから材料費、いろいろ可愛くていっぱい買っちゃったんだけど、売れてねえから赤字になっちゃったんだって。これが一番悪いパターン。あ、私ってロリポップの人ってイメージね、そういうイメージをつけることが大事なんだ。まあ、もっと話をすると、動画を出して動画バズってくると、もうそれが一気にアイコンになる。ドカンってバズってくれたら、もうそれの人、ロリポップの人っていうイメージが一晩でつくっていう、何年もかけて一生懸命そのイメージつけようと頑張ってしてても、一晩でついちゃうっていうチャンスがあるのが SNS だから。これは今度この後に話しますね。